キ JLPT のゆきだよ。みなさんこんにちは、ゆき JLPT のゆき先生です。今日も文法頑張っていきましょう。今日の文法はこちらです。に沿って、に沿うとの元でです。みなさんこの文法わかりますか？やっていきましょう。へえ、かわいいな。 OnlyFew moments later. 違うよ、これ違うよ。どこ見てますか？あ？ガイドラインに沿って書いてください。書いてください。はい、書いてください。はい。一つ目の文法、に沿って、に沿うですね。この文法、3回出ました JLPT に。覚えましょうね。じゃあポイント、何々に合うようにとの意味です。で、ルール、方針、手順などの基準に合うようにという意味が込められてます。で、あとは何々から離れないようにという意味もあります。では例文いきましょう。例文、この手順に沿って直してください。この手順に沿って直してくださいですね。これはなんかガスを止める手順ですね。ガスの止め方ですね。この止め方に合うように実際にやってください。で、もう一つこっちの意味ですね。から離れないように、ここ読んでいきましょう。この何々に沿って300メートルぐらいまっすぐ行けば左に駅が見えます。このホニャララに沿って300メートルくらいまっすぐ行けば左に駅が見えます。ここね、これ何ですかね。電車が走る道、そう、線路ですね。この線路に沿って、この線路から離れないように300メートルぐらいまっすぐ行けば左に駅が見えます。そういう文章ですね。はい、皆さんここでお知らせです。私のシリーズゆき JLPT は毎週火曜と木曜の午後6時に投稿しております。日本時間だと午後8時で、チャンネル名はりき日本語です。皆さん、いいねとチャンネル登録とコメントをよろしくお願いします。しごさん、ぽんさん、いぐさん来てください。はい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 。ぽんさん、さっきの書類、書類は何これ、汚っ。ダメですよ、もうちょっとダメですよ、もう。もう一回、もう一回。しのさん、ちょっといいですか？メガネがおかしいですよ、変えてください。ダメです、それ早く早く早く。と、井口さん、井口さん、ちょっとちょっと、はい、部長のパワハラの下ではこれ以上仕事を続けられない。はい、じゃあ2つ目の文法いきましょう。何々の元で、まずは元にです。はい、じゃあ2つ意味があるので1つ目からやっていきましょう。何々元で、何々元では、何々の下でですね。で、または何々という影響を受けてです。 A の下で、元で、まあ、影響を受けてるんですね。 A の、わかりますか？はい、例文見ていきましょう。厳しそうですね。厳しそうな親がいます。私は厳しい親の元で育った。私は厳しい親の元で育ったですね。わかりますね。下でだから、私は厳しい親の下で育ちました。厳しい親の下で育った、厳しい親の影響を受けた、下で育ったですね。わかりましたね。じゃあ2番目いきましょう。元にの漢字はこれです。この漢字わかりますね。基礎の木ですよね。はい、つまり、まあ、何々の元にということは何々の土台ですね。土台、または基礎、または何々を素材としてほにゃららという文章になります。はい、じゃあ例文早速いきましょう。皆さんこの映画知ってますか？ザ・ウォークという映画なんですけど、ビルとビルの間で綱渡りしていますね。でもこの映画は実話をもとに作られたらしい。
この映画は実話を元に作られたらしいですね。実話っていうのは実際にあった話です。本当の話です。つまりこの映画は実話を基礎にして作られましたってことです。はい、じゃあ今日はこれでおしまいです。ではまとめいきましょう。まとめ、この2つの文法やりましたね。はい、じゃあ1つ目から確認していきましょう。1つ目、2つ意味がありましたね。意味は何々に合うようにですね、ルールや方針、手順などの基準に合うようにという意味です。2つ目は離れないようにですね、何々から離れないようにという意味です。それでは例文いきます。例文、このマニュアルに沿って仕事を進めてください。わかりますね。マニュアルに合わせて仕事を進めましょうって意味でしたね。はい、じゃあ次の元で、これも2つ意味がありますね。1つ目は元で、下でですね、まあ、影響を受けている時に使う文法です。はい、次は元にですね。この元には基礎の基ですね、何々を土台にして、または何々を基礎にして、素材にしてという意味を表しています。はい、でここがでですね、こっちは元で、こっちは元にです。この違い注意しましょうね。はい、じゃあいきます。例文、社長のアドバイスをもとに新しいビジネスを始めた。さっきやりましたね。社長のアドバイスを土台にしてビジネスを新しく始めましたよってことですね。こっちですね。はい、じゃあ今日はこれでおしまいです。皆さんお疲れ様でした。また見てね。バイバーイ。